奇妙なビデオテープ。長文になることをあらかじめご容赦ください。私は映像や音楽を制作する小さなスタジオを細々と経営しているのですが、最近は様々なクリエイターが自らコンテンツを制作して、動画配信サイトなどで公開するようになってきたこともあり、スタジオにこもって音源を制作するなんていう需要は目に見えて減っています。経営難を乗り切るために、磁気テープに保存された昔の映像や音声データをデジタル化する仕事も始めたのですが、最近ではこちらの方がスタジオを使用する主な業務になっています。ストリーミング配信が主流となった現代では、音楽や映像コンテンツを個別に楽しむために CD や DVD、ブルーレイといった物理メディアを購入するという経験すらしたことがない若者も少なくないので、私のようなおじさんは時代に取り残されていく焦りや悲哀すら感じてしまいますが、そんな DVD や CD が生まれる前には、磁気カセットテープに映像や音楽を記録したものでコンテンツを楽しむのが当たり前でした。もしかすると、皆さんの実家やおじいちゃんおばあちゃんの家には、昔の VHS やさらに古い8ミリフィルムなんかが残っているのではないでしょうか。そういった磁気テープはデジタル化されたデータと違い、保存されていた環境の影響を強く受けるので、カビてしまったり、ヘッドと物理的に接触するためテープが切れてしまったりと、経年劣化は避けられない大きな問題です。昭和初期の家族の団らんや街の雑踏を写した歴史資料としても貴重な8ミリフィルムをはじめ、家庭用ビデオカメラが普及し始めた頃には、各家庭のお父さんがこぞって我が子の運動会を撮影した VHS といったメディアは、人知れず日本中にたくさん残っていると思われます。懐かしい映像を見てみたいのだが、テープが擦り切れていたり、再生するビデオデッキ自体がないというご家庭も少なくないので、依頼があればそんなテープをお借りして、映像の乱れや音声の劣化を調整してデジタル化し、いつでも気軽に昔を偲んでいただけるようにしているのですが、亡くなったご家族の思い出がよみがえって嬉しそうにされている依頼主の姿を見ていると、こちらも本当にほっこりします。さて、すっかり前置きが長くなってしまいましたが、そんな業務を毎日やっていると、なんともおかしな映像に出会うことがあります。依頼主の若かりし頃と思われる夫婦喧嘩を襖の隙間から子供が撮影しているようなものや、詳述するのははばかられますが、いわゆる個人撮影のポルノ映像のようなものまで、そのうちの一本が私の人生で最も戦慄した内容だったので、映像に映った人物や依頼主の尊厳にできるだけ配慮しつつ、簡単にご説明したいと思います。事の始まりは、弱い70代ほどの男性が持ってきた一本の VHS でした。その男性はガジェット好きの第一世代とでも言いましょうか。パソコンが家庭に普及する1970年代の黎明期には、給料の大半を注ぎ込んで機器を揃え、プログラミングに没頭していたような経験の持ち主で、映像や音楽の記録媒体や再生機器についての知識も、一応プロとして仕事にしている私でも恐れ入る強者でした。そんな男性ですら、どうにもならない、と音を上げて持ってきたのがその VHS だったわけです。テープの冒頭数十秒だけかろうじて再生できるのだが、ひどく乱れた映像には、どうやら長年連れ添ってきた奥様に出会う前に交際していた女性、いわゆる元カノが映っているようだ、と。さすがに数十年越しで妻にこんな映像を見せるわけにもいかないけど、かといって捨てるのも忍びないし、
そもそもこんな映像を撮影した記憶が全くないので、なんとか復元して一度だけでも見てみたいのだ、と。果たしてそれほどのスキルを持った男性がどうにもできなかった映像の復元が可能なのか不安もありましたが、男性が気恥ずかしそうにしている姿を見て、個人的な興味にも駆られたので、あくまで復元が成功した場合のみ報酬を受け取るという形にして仕事を引き受けました。早速その日の夜にビデオテープを専用の端末にセットし、再生を始めたのですが、映っていたのは20代くらいのデニムパンツに花柄のシャツを着た綺麗な女性が、ビジネスホテルの部屋らしき殺風景な空間に置かれたベッドの縁に腰掛けている姿でした。女性は両手を膝の上に乗せ、背筋を伸ばしてしばらくカメラを見据えていました。そして、その口が少し開きかけたところで、映像がコマ送りのように乱れ始め、ブーというノイズとともに、映像の下半分がぐちゃぐちゃになったり、今度は上半分が乱れたりという状態になってしまいます。VHS は磁気テープに信号が記録されるのですが、記録された状態をトラック、道路や線路のようにお考えください、と言います。今日のデジタルデータと違い、再生するビデオデッキという機器のヘッドと言われる部分と、テープのトラックがピタリと合わないと、コマ送りの映像がずれてしまい、上へ下へと画像が流れたり崩壊した像を結んでしまいます。各ビデオデッキメーカーは、ユーザーが自分でトラックを調整できるよう、トラッキングというつまみやスイッチを取り付けて、映像がきれいに再生できるように工夫しましたが、時代が進んでビデオデッキが市場から姿を消すとともに、家庭に残された古いカセットテープは劣化し時期を帯びてしまい、なんとかビデオデッキを手に入れて、いくらトラッキング調整をしても再生がうまくいかないというパターンが増えてきました。プロとして映像復元を生業にしているので、トラッキングにまつわる異常に関しては業務用の専用機器による工学的アプローチ、またソフトウェアを使ったデジタルでのアプローチで、ほぼ完全に修復できるのが売りなので、早速取り組んでみました。女性が映った映像は徐々に乱れが収まり、それとともに音声が聞こえるようになりました。上述したように、女性はカメラを見据えたまましばらく押し黙っていたのですが、やがて口を開き、自分の名前とその日の天気、当時流行っていたであろうバンドのコンサートについて、よどみなく話し始めました。これだけなら特におかしな映像ではないのですが、不気味に思ったのは、映像が始まって3分程度経過した頃からでした。女性は突如、足をベッドの下に下ろしたまま、両手を万歳のポーズで掲げ、上半身だけで腹筋をするように、何度もベッドに背中をつけては起き上がるという奇妙な動きをするようになったのです。この動きを実際にされるとお分かりいただけると思いますが、足を何かで固定しておかないと、起き上がるときにどうしても両足が浮いてしまい、反動をつけて腹筋するような形になってしまいます。しかし、映像の女性は床にピタリと足をつけたまま、上半身だけが跳ねるように強烈に動いています。しかも、その間も女性は何気ない言葉を発し続けており、その声色は体の動きと相反して静かで淡々としており、息が上がった様子もなく、まるで映像とは別にアフレコでもされているようでした。ここで私は、編集ソフトの音声波形データに見落としがあることに気がつきました。それまでステレオで録音されていると思い込んでいた音声が、実は LCH と RCH、
左音声と右音声で別な波形を示していることに気づいたんです。映像の乱れが回復すると、共に聞こえるようになったのは LCH のみで、RCH はミュートされている状態でした。そこで信号出力を RCH に切り替えた瞬間、モニタースピーカーから耳をつんざくような音が鳴り、心臓が止まるかと思いました。その声とも音とも形容しがたい音は、人があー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 と叫ぶ声を幾重にも多重録音し、強く歪ませたようなものでした。ボーカルが見事なデスボイスを聞かせてくれるバンドの録音にも携わり、爆音には慣れている私でも吐き気を催すような不快な音がスタジオを満たし、めまいを覚えながらモニタースピーカーへの信号出力を切ったのですが、音は鳴りやみません。凄まじい悪感を感じながらスピーカーのケーブルを引きちぎるように抜いたのですが、その音は消えませんでした。おそらくその直後に失神したのだと思いますが、意識を失う直前に私が見た映像は、両手を上に掲げた女性が髪を逆立て、目を向いてこちらに向かって叫んでいる姿でした。再び乱れたトラッキングのせいか、女性の姿はカクカクといびつになり、2枚程度で作られた荒い自負画像のように起き上がっている姿と、倒れ込む姿を高速で繰り返していました。しかし、その恐ろしい顔だけは、実にはっきりとこちらを見ているのです。恥ずかしながら、年がいもなく気絶していたのが数分なのか数時間なのか覚えていないのですが、スタジオで一緒に働く同僚に肩を叩かれて目を覚ました時の、同僚の決まり悪そうな表情が忘れられません。何を見てるの？と、彼は怪訝な顔でモニターを見つめていました。そこに映っていたのは、さっきまで編集していたホテルの一室らしき空間とベッドなのですが、若い女性が座っていたはずの白いシーツには、万歳の形で手を伸ばした人型に見える赤黒いシミのようなものが映されているだけでした。そのシミはベッドの縁を伝って、女性が足を置いていたカーペットの上までべっとりと伸びて、はっきりとわかる足型を残していました。はて、彼女は裸足だっただろうか。私がその奇妙な映像を見て、ぼんやり考えたのはそれだけでした。事の経緯を同僚に説明し、映像を巻き戻してみても、もはや VHS には気味の悪いシミのついたベッドが延々と映し出されているだけで、録画は途中でプツンと切れていました。そういうこともある。比較的達観した同僚の声もあり、私はそれ以上その VHS について考えるのをやめました。依頼主には映像が修復できなかったと伝え、テープをお返ししました。男性は非常に残念そうにされていましたが、私としては何かとんでもない過去を掘り起こしてしまう気がしてならなかったので、処分することをやんわり進めておきました。取り留めのない文章になってしまいましたが、最後まで読んでくださり、ありがとうございました。皆さんも、もし実家などに眠っているホームビデオがあれば、取り返しがつかないほど劣化する前にデジタル化するのをお勧めします。アリス。私、不思議の国のアリスだったんです。サークル主催の会談会で、愛ちゃんは自分の番が回ってくるなり開口一番そう言った。この愛ちゃんという女の子は少し電波が入っている感じの不思議ちゃんで、顔は可愛いのだが、いらない悪意や揶揄を買ってしまうタイプだった。
けれど当の本人はそんなのどこ吹く風といった様子でいつもニコニコ笑っている。可愛いし人懐っこいので男子からはそこそこ人気があったが、一部の女子からは煙たがられている。そんな愛ちゃんがいかにも電波っぽい始まりで話し出したものだから、一人の先輩がすぐさまちゃちゃを入れた。それってあれ、物がすごい大きく見えたりするやつ。ああ、不思議の国のアリス症候群ってあるもんね、確か。でも階段階で病気の話をされてもね。そういう怖さは求めてないからな。話の内容を勝手に見透かして茶化すという無粋な言動にしらけた空気が一瞬流れた。しかしその空気が長続きしなかったのは、愛ちゃんが「あはは、そういうお話じゃないですよ」とことさらいに返した風でもなく話を続けたからだ。他の人が見えないところとか行けないところに入れたんです。どういうこと？不思議の国のアリスって主人公がウサギを追いかけて違う世界に行っちゃうじゃないですか。ほんとあんな感じですよ。他の人には見えない不思議な場所が私には見えたし、そこに入ることもできたんです。今まで語られてきたどの怪談とも違う語り口に、さっきまで愛ちゃんのことを茶化していた連中も口をつぐんでいた。そもそも怪談会なんて物好きな集まりに参加するような連中だ。愛ちゃんに対する悪感情よりも彼女の話への興味の方が上回ったのだろう。最初は幼稚園の頃だったな。みんなで使える遊び場みたいな部屋があったんですけど、そこの隅っこに階段があるのを見つけたんですよ。そんなとこに階段なんてあるはずないんですけどね、本当は。でもその頃は子供でしたから、興味本位で階段を降りてみたんです。まあ、幼稚園児なら降りちゃうよな。そしたら降りた先にも普通に部屋があったんです。ボールとかお手玉とかが置いてあって、私以外にも何人か遊んでる子がいて、今思えばみんな知らない子でしたけど、活発な子供だった愛ちゃんはそのままそこでしばらく遊んで元いた部屋に戻ったという。次の日もそのまた次の日もそこには階段があって、彼女は毎日のようにそれを降りては九段の部屋で遊んでいた。だがそんな日々はある時突然終わりを迎えた。ある日、仲の良かった子をそこに誘ったんです。だけどその子には階段なんてどこにも見えないらしくて、そこで初めてあの階段が自分にしか見えてなかったんだと気づいたんですけど、ふっと視線を向けたら私にも階段が見えなくなってたんですよね。ついさっきまでは見えてたのに、結局例の階段とも部屋ともそれっきりで。でも私、それからもいろんな他の人には見えない場所に行ってたな。家の隣は草がぼうぼうに生い茂った空き地のはずなのに、時々そこに大きな家が見えた。家から出てきたお姉さんに誘われては中に入り、その度見たこともないようなおいしいお菓子をごちそうになった。後日、母親にそのことを話したところ、空き家に入ってはいけないと叱られたが、お姉さんの話自体は一切信じてもらえなかった。神社のお祭りに行った時、境内の裏手に歩いていく人を見たのでついて行った。すると、
そこにも屋台や踊りをやっていて、周りの人たちは皆何かのお面をつけていた。お金を持っていなかったので親からもらいに戻ったところ、境内の裏に屋台なんて出てるわけないと言われ、母の手を引いてもう一度行ってみたところ、そこには人っ子一人いなかった。他にも、愛ちゃんはいくつかの不思議な空間の話をしてくれた。病室のベッドの下にあるはしご、納骨堂の裏にある広場、クローゼットの奥の扉から行ける三角形の部屋。人に話すと見えなくなってしまうものもあれば、話しても変わらず見え続けるものもあったらしい。ただ、愛ちゃんが不思議の国のアリスでいられた時間はそう長いものではなかったようだった。でも、10歳になった頃からさっぱり見えなくなっちゃったんですよね。秘密の遊び場がみんななくなっちゃって結構がっかりした覚えがあります。へえ。けどさ、頻繁にそんなところに出入りして騒ぎにならなかったの？周りからすれば愛ちゃんが急にいなくなったように見えると思うんだけど。ああ、大丈夫でしたよ。あっちとこっちだとね、多分時間の流れ方が違うんじゃないかな。愛ちゃんによると、その不思議な場所に入って長い時間遊んでいても、いざそこを出てみると全然時間が経過していないのだという。1時間とか滞在しても、戻って時計を見ると数分しか経ってない、なんて場合がほとんどだったそうだ。すげえな、無敵の秘密基地じゃんそれ。ずっと遊んでても誰にも文句言われないとか、子供にしてみれば最高だろ。遊び盛りの子供にとって一番の敵は時間だ。どれだけまだ遊びたくても日が暮れてしまったら帰らなければならないし、その掟に背けば親からのげんこつが待っている。そう考えると友達を連れて入れないデメリットはあれど、愛ちゃんくらい肝の据わった子供にとって不思議空間は確かに楽園かもしれない。皆そう思ったが、それは他ならぬ愛ちゃんがやんわり否定した。あはは、でもそんなにずっと入ってたことはないんですよね。愛ちゃんは苦笑いしながら続ける。昔のことを思い返しているような、そんなちょっと遠い目をしながら。最初はやっぱりすごく楽しいんですよ。大声出しても怒られないし、時間気にしなくていいし。でも、あんまり長くいると、だんだん気持ち悪くなってくるんですよね。ちょっと怖いけど夢のある不思議な話。そう受け取って少し和気あいあいとした空気になっていたその場が、しんと静まった。あ、もう帰らないとダメだなって思うんですよ。その感覚で。あれ、今思うと本能が警告してくれてたのかな。警告。帰れなくなるぞって。あ、これ普通に怖い話だ。遅ればせながらサークルのメンバーたちは、これがちゃんと怪談会という場にそぐう話なのだと理解した。いい感じに背筋が寒くなったところで、愛ちゃんの話は終わり、次の話へ進み、その話も終わり、という具合で怪談会は滞りなく進んでいった。百物語のように明確な目標を持って怪談を語る集まりではないので、当然終わり時はメンバーが飽き出してきた頃ということになる。だんだんネタもつき、語られた話に対する反応も曖昧になってきたところで、会はお開きになった。
次の日から愛ちゃんはサークルに来なくなった。愛ちゃんは少々身の回りのことにルーズなところがあったので、大方課題の出し忘れやら何やらでてんてこまいになっているのだろうと皆思っていたが、大学から情報を求む旨の通知が出たところで、その認識が誤りであると知ることになった。彼女は会談会の次の日、通学のために家を出たところから行方がわからなくなっているというのだ。あいにく周りの人間は彼女から何か聞いていたというようなことはなかったし、行き先の心当たりもなかった。だが同じサークルの人間、それも見目麗しい女子が突如失踪したというセンセーショナルな事態は、彼らの口を下世話で不謹慎な噂話へと駆り立てた。愛ちゃんってさ、結構電波なとこあったじゃん。変な男に言い寄られて、その気になって駆け落ちでもしてんじゃないの？男絡みはありそうだよね。あの子、顔は可愛かったし。ああでもないこうでもないとおのおのの推理を話し合う者たちと、それを遠巻きに非難の目で見る者たち。けれど、噂話に花を咲かせる者たちを咎めるものがあるわけでもなく、失踪者の名誉は話の魚にされていく。そんな時だった。そんなんじゃない。今まで部室の隅でじっと押し黙っていた一人の女子が急に大声で叫んだのは、その女子はいなくなった愛ちゃんと仲が良かった。安否の知れない友人の名誉を愚弄するような噂話に我慢できなくなり声を上げたのだと誰もがそう思ったし、実際話をしていた連中も居心地悪そうに部室をぞろぞろ出て行った。ごめん、俺たちが止めるべきだったよな。あんな不謹慎な話されてたら腹も立つよな。はあ、はあと荒い息を吐いている彼女をなだめるように一人が声をかける。違う、そうじゃないの。あの子、駆け落ちとかそんなんじゃないの。絶対違う、絶対違う。目をカッと見開いて、絶対違う、絶対違うと繰り返す様子はある種異様でさえあった。言い知れぬ違和感と恐怖を感じながらも、しかし相手は友人が消えて傷ついているだろう女の子だ。話を聞いてあげないようでは薄情だろうと思い、どういうこと？と誰かが話の続きを促した。するとその女子はおもむろに自分の携帯電話を差し出した。画面には誰かからのメールが表示されている。それを真っ先に覗き込んだ者があっと声を上げた。そのメールの差出人欄に愛ちゃんの名前があったからだ。しかし、なんだよこれ、本当に愛ちゃんが送ってきたのか。わずか数文字の文面は文字化けしてしまっていて、何が書いてあるのか全く読み取れない。しかし、メールの受信時刻を見ると、会談会の翌々日の午前中だ。このメールが行方をくらました後の愛ちゃんから送られてきていることは明白だった。これ、最初はこんな風になってなかったの？ちゃんと読める文字で送られてきてたの？じゃあ、時間が経ったら文字化けして読めなくなったってこと？そんなことが果たしてあり得るのだろうか。一度受信したメールが受信した後で文字化けしてしまうなんてことが。こくりとうなずいた彼女に誰かが恐る恐る問いかけた。
で、最初はなんて書いてあったんだよ。その子は静かに答えた。出れない。愛ちゃんは未だに見つかっていない。愛ちゃんからのメールを警察に届けることもしたが、発信場所が探知できなかった、と突き返されてしまったそうだ。